磯部さん、ご覧になっていかがでした？まあ狭いところの争いですね。そうなんですよ。いや、私もよくねバイクでこの辺通るんですけれども、うん、感覚的には数分の距離ですよ、バイクだと。もう、うん、一瞬で通り過ぎるぐらいのもう距離ですよ、うん、だからこれは結構決着つけようと思ったら簡単につけられると思うんですよ。山名なり細川の屋敷を兵で囲ってですね、もう火をつけてしまえばそれで決着がつくわけですよ、うん、なぜこれをやらないのかと私はもう不思議でしょうがないですご近所同士の小競り合いっていうイメージ、やっぱなんかそれでも京都 の、まあ、名だたるところとかね、はい、ほとんどが焼けているっていうのがちょっとこうその小競り合いと大半が焼けるっていうのがどうも一致しないんですよね。だから結局ね、みんななんかこう敵の陣地にこう突撃していくみたいな、そういう気持ちはないわけですよ。だからで自分がそれ突撃してったら死んじゃうか可能性が高いので、だから結局みんなそういうことはやりたくないん で、だから自分が傷つかずに敵を倒そうとするともう放火作戦しかないんですよ。なるほど、納得です。住んでる人のことは考えない本当ですよね。自分ファースト。何しろ狭い京都の市街地じゃないですか。 それこそ放火でもしない限り、焼け払わない限り、その陣地というか戦う場所も作れないのかなと思ったりもするんですけど。確かにそうですね。さあ、その戦いとか権力闘争に明け暮れる武士たちなんですけれども、ここで当時の庶民の暮らしはどうなっていたのか、橋本さんに今度はご案内いただきます、うん、応仁の乱による混乱で京では商売が停滞し、食べ物にも不自由する状態に陥っていた。だが室町時代は商品経済が発展し、商店や行商による取引が盛んに行われた時代だった。女性も財産を持つことが認められ、経済活動で重要な地位を占めた。時代の変化により女性の社会進出が進んだ時代でもあったのだ。資料に残された働く女性たちの姿、これらをもとに室町時代の職業婦人の衣装が再現されている。波を表した絞り染め、繊細な書き絵、刺繍も施された辻が花染めである。昭和初期の京都の職人が絹地に腕を振るった。アニメーションの染物屋の衣装はこの一着をもとに描かれた。では、あ、すごい、え、こんなに綺麗なんですか。ちょっと想像してたけど、想像よりはるかに綺麗なんですけど。でもこれ庶民なんですよね、はい、あ、そっか、絹で再現してるっていうお話でしたもんね。ポップじゃないですか。この肩の部分と裾の部分に大きめの模様、裾模様を合わせて、で草間弥生かというポップな水玉模様ですよね。それにしても驚くほどおしゃれですよね。やっぱりこの当時の、ね、女性は一国一城の主というか、女性自身が何か手伝いでやってるというよりも、その仕事上の決定権を持って、それで稼いだお金は自分の稼ぎになるっていう時代の仕事をしてた人たちの、まあ戦闘服ですよね。戦いに臨む、仕事という戦いに臨むための戦闘服、女の、ね、戦いのいでたちという感じがしますね。北川でございます。今日はよろしくお願いします。いや、でもすごいですねこれ
で今これ絹ですよね、絹で表現されてますけれども、はいはい、この当時当時は麻だと思いますね。ですよね、庶民が着ていたのはやっぱり麻、絹ではない、絹ではさすがにない。で辻が花染めって今ではこう幻のと、そうです、ね、言われますけれども、ね、桃餅時代に始まってできて、はい、それがもう江戸時代前に消えてなくなるんですよね。なるほど。でしょ、庶民が経済力もね、平安末とは比べ物にならないぐらいつけてきて、で貨幣経済も少しずつ発達している、まあ、女性もそういうふうに働いて自分自身でお金を得ている、うん、そうですね、ドンパチやっててもかまへんかまへん仕事あるからねっていう感じのね、あの頑張って働くぞっていう女性じゃないですか。だって自分で食べていかなきゃいけないし、職人という職業のあれに誇りを感じてると思いますね、うんうん、そう、自信もある、はい、あるだろうし、うん、誇りがあるから例えば衣装を着てでも何ともない、うんうん、それの表れだと思いますね。実際ご覧になって改めていかがでした？あ、これだったら着たいと思うのが何着もありました。ありました。再現してほしいっていうね。ちなみにこれ小袖なんですよね、はいはい、あのこの当時みんな着ている、はい、あの、まあ、元々はあの大袖の下に着るあのカジュアルウェアというか下着としての T シャツが、ね、外着になるようなものの小袖ですけれども、はい、まあ、そこにあの綺麗な色柄が乗ってあの外側にジャケット的に着てもいいような状況になっていると。中世の女性って夫からも独立した財産を持ってるから、はい、こういうのは貯金なんですよね。貯金で家開けたり逃げなきゃいけないから重ね着して逃げるのは普通なんですよね。でいいの着てれば支払い能力もありそうだし、はい、やっぱりそうやってこれは女性の貯金ですよね、うん、なんかいざという時には換金できたということですね。換金するでしょう、はい、なんか戦が起こったからって絶望してたら生きていられいけないので、まあ、そこはやっぱりもうそういうなんか戦争が起こること前提でたくましく生きていたんじゃないかなと思いますよね、はい、さてそのように懸命に生き抜く庶民たちを尻目に侍たちの戦いはさらに拡大していくことになります。ここで西軍にですね強力な援軍が登場します。それがこちら、じゃん、大内政広が上洛するんです。あれまた拡大だお母ちゃん、どんどん戦が激しなってるがな。もう商売やがったりや。勝本らは西から大内が登ってくる前に決着つけようっちゅうんやがな。大内いうのはそんな強いんかいな。ごっつ大勢引き連れてくるいう噂や。なんせ勝本とは民との貿易絡みでやりおうてるから、大内は本気やで。お侍はメンツやら損得やらでえらいこっちゃな。山陰から北九州を領国にしていた西国の雄大内政広。大内は莫大な利益を上げる日民貿易の権益や瀬戸内海の制海権をめぐって細川勝元と対立関係にあった。勝元が幕府の覇権を握ることは大内には見過ごせない事態だった。東軍にとっても大軍を率いて京を目指す大内は大きな脅威だった。東軍総大将足利義美は大内軍の上洛前に決着をつけようと西軍に内通する者を粛清し山名邸へも攻勢をかけていた。しかし応仁元年8月23日ついに大内政広が3万の軍勢を引き連れ京に姿を現した。この時東軍で思いもよらない事件が起こる。大内が加わった西軍に恐れをなした足利義美が室町殿から姿をくらましたのだ。まさか義美殿が逃げ出すとは。総大将がいなくなれば戦もままならぬ。
これからという時に。大内の援軍を得た西軍は室町殿細川邸を取り囲み一触即発の事態に至った。そして10月2日室町殿のすぐ東相国寺を舞台に大合戦が繰り広げられる。相国寺に陣を張っていた東軍に西軍の畠山義弘、大内政弘らが猛攻撃を仕掛けた。三代将軍足利義満が建立した大伽藍は3日にわたり燃え続けたという。その後西軍は東軍の反撃を受け寺の蓮池に足を取られて600人もが撃たれたと言われている。お母ちゃん、相国寺が全部燃えてしもた。花の御所もだいぶ焼けたらしいわ。この先どないなんやろ。吉見藩は伊勢まで逃げていったらしいし、ほんまうちらのことはほったらかしや。壮絶な相国寺合戦以降、応仁の乱は膠着状態に入っていた。両軍が睨み合いを続ける中、事態は意外な方向に動く。きっかけは伊勢に逃れていた足利義満が将軍義政の要請に応え上洛したことだった。義満は復帰の条件として幕府内で自分と対立する勢力の一掃を要求する。しかし義政に受け入れられず、義満はまたしても出奔。そしてあろうことか敵方西軍へ身を投じた。まさか義満が西軍へ。奇怪な行動を見せる義満、果たしてその真意とは。さて、その東軍総大将だった足利義満の遁走からですね、なんとここで東軍から西軍に加わりまして、はいはい、応仁の乱ますます混乱してくるということなんですね、はい、さあということでスタジオには京都の町もご案内いただきました井上章一さんにも加わっていただきます、はい、よろしくお願いいたします。この登場の仕方ってね、なんか真打ちが満を持して出てきたみたいな感じするじゃないですか。そういう感じですね。ものすごくプレッシャーなんですよ。小谷さん、まずその義満が西軍に願いましたけれども、これどう考えればいいんでしょうか。どう考えればと言われても、その大将がね、自分の意思で敵方に行くなんてのはもう前代未聞、もうどう説明していいか分かりません、私には。もう強いて言えば、あの関ヶ原の時の小早川秀明なんかそうです。あれはでもどちらかといえば東軍に調略された結果ですから、自分の意思でっていう感じでもないですしね。そう考えると思いつかないですね。まずすごいね、この東軍の総大将も西軍の総大将もやるの、これで。そうですね、すごいですね、自作自演。まあちょっとなかなか、まあ確かに言われてみるとあんまり似た事例ってないかもしれませんよね。だからまあ、それこそ関ヶ原だったら徳川家康が西軍に願いって、うん、そういう状況ですから、そんなことあるかなって言われるとないですよね。まあ、全く意味不明だというふうに多くの人は思うと思うんですけれども、見方を変えると一貫していると言えなくもないんですね。損害回避をずっとしているんですね。自分自ら戦ったり自ら意思決定したりっていう心理負荷が高い時にこういうことをすることがあります、人間は。でもこの人はちょっと、もう一つの側面があって、総大将である自分は好き、うん、だけども戦うのは嫌、
はあ、うん、でこれをこの2つの欲求を満たすのがこの行動ですね、はい、うん、総大将でいられるけども戦わないで済むように責任を回避し続けて自分を守ってくれる方に行くんですね。なんかそう分析されると怖いですね。なんかダメなやつらばっかりだなと思って書いてましたけど。だから吉見の場合やっぱりかなり特殊な状況ですよね。つまりそのちょっと前まで、ほんの 2,3 年前までずっとお坊さんだったわけですよね、うん、彼は。でしかも将軍家出身ですから、うん、もうお寺ではもうみんながチヤホヤしてくれるわけですよね、うん、ですごい将軍家から来たセレブなんでみんながこう言うこと聞いてくれるっていう、まあすごい居心地のいいところにいたわけですから、うん、それがいきなりなんかこう責任の伴う意思決定を迫られるという状況になってしまうと、うん、まあ何が何だか分からなくなってしまうのではないかと。挫折経験がない人っていうことですよね。そうですよね。回避したくなる、逃げ出したくなるということですよね。さて応仁の乱にはですね、新たな登場人物が来ました、うん、大内政広という人物ですね。小田さん、これはあの日銀貿易で細川勝元とやっぱり争っていたということですけれども、これどういう意味があるんですか。あれは要するにですね、ああいうその県民選で室町幕府が送った県民選以外は民との貿易ができないってことなんですよね。あれつまり 民は民間貿易を認めない、国家対国家の国家間貿易しか認めないんですね。だから民間の人たちはいけない、あの結局その貿易に参加できる人たちっていうのがものすごく限られているので、参加した人たちにとっては利益の独占になるわけですね。だから大内にとってみれば、まあ、それは死活問題で、だから細川とそこでは競合しているわけですよね。分割的な意味で言うならば、あの絵画であるとか、まあ、陶磁器であるとか、まあ、書籍ですよね。それからやっぱりその足利将軍家にそれこそ蓄えられてきたコレクションの中核を成しているのはそういった唐物と呼ばれる、あの中国朝鮮半島の、文物ですよね。そういうものが将軍家の権威にもなっていくし、それから贈答のやり取りにも使われる、ね、それが将軍家の権威を、まあ、将軍するものにもなっていくという大事なものですよね。民間貿易できないから、うん、手に入れられる人たちというのは限られた人たちにしかない、だからこそ価値がある。ですから、あとそれこそ応仁の乱の勃発の少し前ですけれども、この大内氏が送っていた県民船に乗っていたのが雪舟ですから、中国に行って日本人として初めて本場で大リーグに参加して、大リーグに参加して褒められたというようなことがやっぱり今でも雪舟を画聖と呼ばしめている大きな理由ですよね。もう収集つかないですよ。幕政の主導権争い、家督争い、領土争い、はい、貿易権限まで来ましたよ。来ましたね。もう収集できないですよ、ボードにも、はい、だから結局大内が参戦してきたことで完全に拮抗しちゃいますよね、うん、東軍と西軍が。うん、だから逆に戦力が拮抗したってことは、うん、ある意味あの停戦のチャンスではあったはずなんですよね。うん、要するに義政が動くのって本当にこう一番こう戦いがこう激しくなってる時に何とかしなきゃと思って動き出すんですけど、一番激しい時に何とかしようと思ってもそれはうまくいかないんですよね。だからちょっと膠着状態になって落ち着いたところがむしろチャンスなんですけど、膠着状態になって落ち着いちゃうと安心しちゃうみたいな、うん、そうなんですよね。そういう膠着状態になって落ち着くっていうよりも自分が何もしない状態が好ましいんですね彼は。自分が何かを決定しなきゃいけない時ってもうどうしようもない時だけは動くんですけれど、そうでない時は何もしなくて済むから、膠着して自分が何もしない状態が続くならそれが一番いいわけです。もう他の人の迷惑とかは、まあ、聞こえてはいるし何とかしなきゃとは思うんだけど、優先順位は高くないということになるんでしょうね。全体が見えているからこそ、うんうん、なんか逆にバランスを取っているように見える、うん、まあ、本人はその本人の主観ではその可能性ありますよね。俺がうまくバランスを取ってやってるんだみたいな。これもう本当停戦終戦の責任主体が不在ですよね。不在、うん、まあ、いないですね、まあ、中立がいないんで、うん、しょうがないんですよね。さてこの応仁の乱で存在感を高めた戦力として足軽と呼ばれる人たちがいます。東西両軍とも彼らを雇って戦闘を繰り広げました。足軽の主な役割は略奪や放火によって
敵軍を疲弊させることでした。しかしそれは敵軍だけではなく、京都の町や庶民にも大きな被害をもたらすことになります。まあ、まずはあの市街戦ですから、その鎧武者がですね、馬に乗ってなんか弓矢で戦うというには 不適切であると。で、まあ、狭い路地で戦うわけですから、まあ、馬は無理だろうと。じゃあ自分の足で戦うしかないよねということになってきて、自分の足で戦うのであれば軽装の方がいいと、鎧なんて着てられないということで、まあ、簡単な鎧、まあ、ここ裸で戦ってる人もいますけれども、結構格好がバラバラですよね。そうですね、だから簡単な鎧と ふんどしですか、まあ、そういう人もいますよね。まあ、あとやっぱ誰も自分たちの紙幣を使いたくないので、はい、やっぱりこういうあぶれ物とかを使った方が、雇った方が安上がりになるわけですよ。あの実はヨーロッパでも、あの14世紀ぐらいにですね、いわゆるその重騎兵と呼ばれるですね、馬に乗って鎧を着て馬に乗って戦うというスタイルが廃れていくんですよ。で結局ヨーロッパでも傭兵が槍を持って戦った方が強いということになって、まあ、ヨーロッパでも似たような流れになってます。傭兵が主流になってます、この時代になりますと。ヨーロッパでもということを今谷さんがおっしゃいましたけれども、そのいわゆる商標期の到来で北半球全体が気候が不順になる、まあ、それによって長雨であったり干ばつであったりいろいろなことが起こる、正直いい時代とは言えないですよね。で京都で8万2000人餓死したとか、そんな話も出てくるような時代の中で、その電波塔が荒れて、そこから、まあ、戦いであったりその洪水であったりということで電波塔が荒れて、その土地から切り離された食い詰めフリーター農民みたいな人たちが、まあ、じゃあどこへ行くかといったら、まあ、手っ取り早い稼ぎ口がその足軽のような傭兵ということですよね。飢饉だとか凶作の時って京都で建設作業が進めやすくなるんですよ。建設作業を進めようと思うと労働者がいるわけじゃないですか、人手がいるわけですよ。で、凶作の時は農村から先ほどおっしゃった食い詰めた人たちが大勢来るわけです、京都の町は人手であふれるんですよ、つまり建設労働者を安い賃金で買い手市場の都合で集めることができるんですよ。で、この時に大寺院や貴族たちは大きい建設工事をするんですよ。そしてほっといたらなんかひどい騒ぎを起こしかねない彼らを雇うんですよ。なんか自分たちは建築で贅沢をしているのではない、功徳を施してるんだ、これは徳のある者の務めだという感覚もありえたわけです。足利義政って不審道楽にうつつを抜かしたうつけ者だと一般的に思われてるじゃないですか。だけどひょっとしたら義政だってこの時期には労働者に仕事を与えるのが将軍である俺の務めだという感覚があったかもしれない、まあ、公共事業言うと、そうそうそう。でもう一つ言うと足軽がそうですよね、足軽食い詰めてあぶれて出てきた人民にとっては足軽になるのか、建設労働者になるのか、どっちもありなんですよ、どっちかを選ぶんですよね。建設労働者と足軽は行ったり来たりするような人たちなんですよ。だからふんどし一枚の人がこうやってなんか建具をこれ多分自分が雇われてる工事現場でこれ使う予定だったかもしれないじゃないですか。これ結局だから寺社、それまあそうやって不審で寺社を作る。で応仁の乱が始まると今度はこの足軽たちが寺社を解体してその材木で自分たちの陣地を建設するわけです。だからその中に義政の不審道楽も位置づけてあげたいと私は思っています。多分あんまりこんな評価する人いらっしゃらないと思うんだけど。あとこれ武器の出回りっていうのもあって、流れ作業で刀や槍の先とかが大量生産される。でそれまではおよろよ着てなんか弓でこうやってって馬に乗ってっていうのが強いもんだと思ったけども、実は棒の先に変な槍先つけてスッと刺したらそっちの方が戦力として強いことがだんだんバレてくると、そうするともうこうなってくると下克上ですよね。やっぱり足軽戦力の有効性っていうものがだんだん戦場で証明されていくっていうことになるということでしょうね。1469年応仁の乱も開戦から3年目に入り、
元号は文明へと改まる。長引く戦乱を避け、僧侶や公家など当時の知識層は続々と洛中から脱出していった。これがレンガや茶の湯など京都の文化が各地に伝播するもとになり、後に小京都と呼ばれる都市を作ることになる。高知県の中村に伝わる大文字の送り火、関白も務めた一条家が京を懐かしんで始めたと伝えられ、現在も一条公ゆかりの日として地域の人たちに守り継がれている。しかし守護大名たちの領国では京の戦乱が飛び火していた。幕府の中枢を担う管領家の一つ柴家の領国越前、柴家は西軍山名宗禅の娘婿義門と東軍の義俊に分かれて家督を争っていた。戦闘の末越前を平定したのは東軍の義俊だった。敗れた西軍の義門は猛将として知られた家臣朝倉隆景を向かわせ領国奪還に出た。東軍はかねてこの朝倉に目をつけていた。西軍主力の朝倉に調略を仕掛け東軍への寝返りを誘っていたのだ。朝倉の条件は自らを主君柴家の領国越前の守護とすることだった。勝本はこれを認め、朝倉は東軍に寝返った。まさか朝倉が東軍へ寝返るとは。越前を東軍に抑えられたのは実に苦しい。越前を失ったことは山陰地方に領国を持つ山名や大内に大きな痛手となった。それは西軍が日本海側からの食料補給を断たれたことを意味していた。乱も6年目に入った1472年、沿線気分が漂う中で東軍細川勝元と西軍山名宗禅は和睦交渉を開始した。だが東軍優勢の中での和睦に西軍の畠山義弘と大内政広、足利義美が強く反対し、交渉は頓挫した。あいつらほんまいつまで意地張り合いよんのか。ほとほと呆れるわ。偉い人は自分の都合ばっかりや。こういう時こそ私らは力合わせて知恵出し合うていかなあかんのや。さあここに来てなんと西軍の主力である朝倉隆景がなんと東軍に寝返ってしまうという大きな出来事がありました。これはあの西軍 の補給路を断った上にですね、うん、朝倉とい もうあの戦争に強い武将をこっちに呼んでるということで大変あの上策だと思います。上策、はい、ただしですよ、ただし、はい、まあ、ここの限りではいいんですけれど、ね、やっぱりそのこれ調略したのは細川勝元ですよ。で、うん、おそらく私は細川はこれでパンドラの箱を開けてしまったと、うん、これ要はその朝倉っていうのは芝の家臣でありますから、うん、まあこれ下克上認めてるわけですよもう、そうなると各、ね、守護武将にもあの家臣はいるわけですから、まあ、その家臣がいつ自分の寝首を取ってもですね、おかしくないと
という状況が生まれるわけですよ。最初は畠山氏、細川氏、芝氏以外は慣例になれないので山名宗全がいろいろこう裏で暗躍するという構造があった、うんうんわけですよね、うん、だけれども細川側がこういうことをすると山名が慣例になってもいいんじゃないのっていう話になるわけ でそうするともうなし崩しになるんだけれどもどうしてこういうことをするのか、まあ、局所戦で勝とうとするあまり自らの足元を危うくするという行動をとってですね、どんどんそれが火種が広がっていくという、まあ、極めて興味深い状態が創出されたわけですね。朝倉孝景を越前守護にするってことはそれは柴義俊から越前守護を取り上げて朝倉孝景に与えるってことになるわけですけど、別に柴義俊は何か悪いことしたわけでもしくじったわけでもないのに そっから取り上げるっていうのはまあ普通に考えるとありえないことなわけですね、うんうん、いやもう秩序破壊でしょう。こんなんだったら誰だってなれるわけですよね、守護に下克上の皇帝反逆の皇帝ってことになるんで、まあ究極的にはつまり実力さえあれば身分が低くても高い地位について良いのだという話になると、まあそれをどんどんこう推し進めていくと、じゃあ守護大名だって力がないんだったらそいつは追い落としていい、将軍だって力がないんだったらそいつは追い落としていいってことになっちゃうわけですから、まあそれこそある意味その何ですかね、その体制の中の支配者階層が自らその自分たち の基盤を掘り崩していったという、うん、俺たちはともかく偉いんだというのを自分で否定するようになったわけですよね。実力がなきゃ意味がないっていうふうに言っちゃったわけだから、うん、もうこうなっちゃったらもう戦える状況じゃないのにもかかわらず和睦成立しないっていうのはこれなんでなんでしょうか。まあ、これがやっぱ鬼の乱の難しいところで、うん、つまりですね、そのもうすでに持ってる人たちと、うん、これで一旗上げてやろうっていう人たちが混じってるんですね、うん、で細川とか山名っていうのはすごいたくさんの領地を持っている人たちなので、まあ金持ち喧嘩せずという言葉もあるように、まあそこそこで手打ちしようかという話にもなる、うん、多分ね、なんていうの、細川と山名はこの段階だと四分六で細川の勝ちぐらいで収めようというのは両方妥協ができてたと思うんですよ。そうですね。だけどおっしゃったようにそれ以外の目的で参加している人たちは、そんな四分六で妥協されたら困るわけですよ。特に赤松は絶対困ると思うし、畠山義弘もそんな話が違うということに、だからこれを収めるのは狸親父が2人交渉するだけではダメなんですよ。もともと西軍も東軍も要するに相手よりも多くの兵力戦力をこう集めるために手当たり次第にかき集めてきてるわけですね。だからそれこそ敵の敵は味方という論理で、もう目的もその思惑も違う人たちをかき集めてきてるわけですね。畠山義弘は政長を倒すために参戦したんだから、政長の息の根を止めるまでは俺はやめられない。で大内政弘にしてもその細川を叩くために俺は参加したんだから、その、ね、ここで細川との戦いをやめるなんてことはありえないという形で、みんなそれぞれ違う目的というか違う理由で参戦してるんで、そういう自分のエゴを言い出すので、まあ、先ほども話になったまさに自分ファーストで考えるので、はい、そうすると終わらないんですよね。辞めたいっていう人はいても、いやでも俺はここで辞めたら得がない、俺は続けたいという話になるんですね。だからみんな別に西軍に参加してる大名はじゃあ西軍が勝ってばいいとか、東軍に参加してる人たちは東軍が勝って、つまりチームのためにワン・フォア・オール・オール・フォア・ワンとかってことは考えてないですから、ないですから、仮に西軍が全体として負けたとしても、その西軍に参加している自分だけが得するという形で決着がつくならそれはそれでいいわけです。一応東軍西軍って分かれているけれども、別に
東軍側の人が東軍に勝ってほしいと思って戦ってないのがすごいですよね。そうむしろ戦争が続いていた方が、まあ、この朝倉氏のように、うん、もしかすると秩序を破って出世できる目があるぞというようなことになれば、うん、これ続いてくれた方が得になると、うん、みんなが思う状態。そうなんですよ。その乱が続いていきますと西軍は食料に困る状況になってくるんですね。庶民はどのようにしのいでいたのか、ここでご覧いただきます。西陣の人たちの氏神様今宮神社のすぐそばに応仁の乱の前から続くお餅屋さんがあると聞いて向かいました。西陣の方たちにとってはじゃあ大事な神社ですね。大事な神社ですね、うん、あ、なんか雰囲気のいい、はい、ここ2軒ね、うん、古くからやってらっしゃる炙り餅を売ってらっしゃるお店が並んでるんですよ。炙り餅、あ、焼いてらっしゃいますね。こんにちは、よろしくお願いします。こんにちは、お願いいたします。大きい炙り餅とは、つきたてのお餅にきな粉をまぶし炭火で焦げ目をつけて白味噌のタレを絡めたお餅です。美味しいやつだ。羨ましい。お待ちどうさんです。来ました。あら、なんかゼラドリーもちです、はい、ありがとうございます。すいません、どうぞ。ぬくうちに召し上がっとくれやす、はい、お願いします、はい、あ、温かいうちに、はい、お、初めてです、私炙り餅いただくの、はい、これ一口ですか。もう自分ファーストな感じ。やっぱり白味噌きな粉やね。うん、きな粉の香りが、うん、じゃあこの焦げの部分がちょうどスパイスのようになって美味しいですね。このお店は、はい、いつからやってらっしゃるんですか。私どもの場合は今宮神社さんとともにというふうになってますので、一応今年で1017年目。1017年目、ありがとうございます。応仁の乱の頃にどういう状況だったかって何かお話ありますか。そうですね、その時にここら辺はもうあの西の陣がありますので氏子さんたちばっかりなんです、うん、津屋境にその時に炊き出しやらして、うん、あの皆さんに振る舞ったと言われております。応仁の乱の頃からの味がここで食べられると思ってなかったのでもう残ってるとこはねあんまりないです境ね。ちょっとなんか味わいが変わりますね、うん、美味しかった。ごちそうさまでした。いいえ、とんでもないです。お気にありがとうございます。お餅だけでなくお店の地下にも歴史を感じさせるものがありました。ここね5メーターほど下になります。すごいな。階段もねてぶりなんでも段差がありますので気を持ってゆっくり降りてっておくれやす。これ、はい、潜らせていただいていい。どうぞどうぞ、はい、すいません気をつけて。はい、失礼いたします。平安中期の井戸と言われてます。ほー、あ、なんかひんやりしてくるわ。大丈夫ですか。大丈夫ですか。ちょっと深いですので。あ、本当だ、ちょっと冷たい。おー、あー、今度なんか石の壁のようになってる。すごいね、これカビじゃね、苔が。水が見えました。これはね。お気をつけください。夏涼しいわ。涼しい。ひんやりした空気が上がってきますね。夏涼しい。これ冷たいんじゃない？なるほど。どうでしょう。これは冷たいですか？うん、6月の水とは思えないですね。あ、結構刺すような冷たさですね。うん、はい、やっぱ地下水なんやね、。料理を出さはるようなところはね、はい、要するに昔水道がなかったので、皆自分のところに井戸を掘って、はい、そこの水を使ってはったと思います。うん、この水で、はい、まさに応仁の乱の時は炊き出しに使われていたかもしれないっていうことですね。そうですよね。水は千年途絶えなかった可能性があると思いますし、はい、それを信じれば応仁の乱の炊き出しはこの井戸なんだと思います。うん、はい、うん、この炙り餅屋さんでは食料困った人たちに炊き出しをしていたっていうことだったんですよね。その前に
あの応仁の乱の前から炙り餅屋さんが続いているということを、はい、まあ怪訝な思いで聞いてはる方もいらっしゃると思います。ちょっとあの京都の方に成り代わってというのは変なんだけれども、はい、あるね飲み屋にいて飲み屋の大将に聞いたんですよ、うん、御座さんの応仁の乱を、はい、みんなが語り合ってたんですって、でその語り合い方がねすごくてね、うん、面白いって言うんですね、みんな。何が面白いかってうちの先祖が出てくる、うちの先祖も出てくる、お前とこの先祖あれかとかいうなんで盛り上がってたんですって。あ、京都はそういう町なんやなというふうに、うん、今宮さんは人々に支えられるお宮さんだったと思います、うん、でそのまあ当時応仁の乱の当時西陣という地名はないんだけど、うん、あの辺りから人が逃げてくるでしょ、うん、避難してくるでしょ、うん、でその人たちに何もしないということであると、うん、戦争が終わった後、うん、今宮さんに寄進をする人民はいなくなる。これはね氏子と神社のねお付き合いというのがあってね、そんな冷たい真似できないわけですよ。でその時に炊き出しなんかでお呼ばれをした思い出があるから、後々まで氏子たちはあの神社は大事しないかんと思えるわけじゃないですか。はい、すいません、なんか説明がよくとくづくの説明になってしまっているのでごめんなさいなんですが、はい、いやもうそれは京都のね人間の感覚としてここで自分ファーストでいったら、それはもう後々絶対言われるんですよ、ずっと言われるんですよ。あの時あの人は逃げ張ったとかね、まあ、そっか、目に見えるよ う, そう、だからそれはもう決してやらでも千年続くというような環境があり得るわけですから、うん、そうすると長期的な戦略を視野に入れた人間関係を構築しなければなりませんので、うん、利他性が高い方が適応的だということになります、うん、利他性の高い戦略を取った時のバックリターンが大きいんですね、うんうん、そういう町なんですね。今の、 あの氏子と神社あるいはお寺の関係でいうと、はい、それこそこの応仁の乱が終わった後の100年ぐらいってあちこちの神社あの特にあのお寺なんかの復興期なんですよね、はい、焼けたものので、その時に新しく縁起絵巻みたいなものがあのそのお寺の縁起を語る絵巻みたいなものがたくさん新しく作られていくっていうことがあって、そういう意味であの新しい美術作品がわっと生まれる契機にもなっていると、はい、でまたそこにあのお参りしてくださる人を呼ぶために、うん、あのそういったものも作られる、ある種の広告作戦としてあのそうだ京都行こうみたいな形で作られると、うそういうこともあったんですよね。さあ長く続いている応仁の乱ですけれども、ついに終焉を迎えます。とうとう来たか。1473年、文明5年の暮れ、乱も7年目に入り大きな転機が訪れた。足利義政が将軍の座を息子の義久に譲ったのだ。これで長年政権の行方を左右してきた将軍継嗣問題は一応の決着を見た。この年の3月、西軍を率い幕府に反旗を翻してきた山名宗全が死去。その2ヶ月後、東軍の総帥細川勝元も世を去った。細川山名の後継者は和睦交渉を再開し、翌年山名が幕府に帰参することで収まった。だが西軍の畠山義弘と大内政弘はこの和睦を認めず、徹底抗戦の構えを崩さなかった。お母ちゃん、やっとこさ手打ちかと思ったのに、またメンツとか損得とか言うとんやな。男はほんましょうもないことで惹かれへんねんな。ここは一つ御台さんの出番やで。御台さんってあのがめつい日野富子かいな。アホ、女はな何が肝心かよう心得とるんや。西軍に行ってもた吉見藩もなんや宙に浮いたみたいになってるしな。御台さん、ここは一つ頼んます。義政の正室富子は義見の義理の姉でもあった。
富子は夫義政と義見の間を取り持ち、1476年両者の和解を取り付けた。富子は西軍の攻戦派大内政広と幕府との交渉も進めた。その結果、大内は両国四カ国の守護式を安堵され、官位も上がるという厚遇を得て和睦した。最後まで矛を収めなかったのは、乱の発端となった畠山義弘だった。しかし大内が撤退することになり、孤立した義弘も京を離れざるを得なかった。1477年応仁の乱は11年目にして、その終わりを見ることとなった。ああ、やれやれ、やっとみんな帰りよった。お母ちゃん、西軍の陣地跡が見られるらしいし、行ってみようや。せやな、久しぶりに遠出してみよう。髪の方はえらい焼けたらしいけど、どんななってんやろな。そこまで行ったら炙り餅食べさせてえな。よっしゃ、腹いっぱい食べさしたる。腹ごしらえしたらまた一生懸命働くで。そしたら祇園へや。祇園へをまたやらな。応仁の乱で長らく途絶えていた八坂神社の祭礼祇園へ。現在の祇園祭りは、乱のおよそ30年後、町の人々の力によって壮麗な姿でよみがえった。ということで、ついに11年目にして応仁の乱は終わりました。長かったですね、はい、でもこれ最終的に終結に至ったのは日野富子の役割が大きかったように思うんですけど。富子はやっぱり、まあ、非常にうまかったと思いますよね。だから結局大内政広をなんとかすればいいっていうところに目をつけて、で、まあ、大内政広は本当はやっぱ帰りたいんですよね。自分の国がどうなってるのか心配でしょうがない状況です。だけども、でも逆に言うとね、はい、10年やってきて何の成果もなかったでは格好がつかない、ね、帰れない帰れないですね。だから家臣たちにも、うちの大将は何をやってたんだって話になっちゃうので、だから政広としては何とかちょっと格好のつく形で終わらせたいわけですよね。でそこで、まあ、富子は結局あの大内政広の官位をあの上昇させてあげて、はい、であの、まあ、両国も安堵ということで、その、まあ、大内政広がこうメンツを保てるようにしてあげたわけですよね、うん、武士たちがねメンツにこだわるっていうことをちゃんと、まあ、見抜いた上でですね、あのやってあげたと。でも大体においてあの自分で意思決定する女性っていうのは あんまりいいと思われないんですね。今もそうですね、うん、でこれはなぜかというとあの男性の自己評価を低める働きをしちゃうからですね。でも富子の面白いところはあのこの当時の自己評価の低い男性たちを、まあ、見栄を、ね、張らなきゃいけない男たちの心理をよく観察して、うん、何を与えれば動くかということを的確にやったんですね、うん、結局日野富子は名より実を取ったということになるんでしょうけれども、うん、その場合の実っていうのが何なのかって思った時に、うん、なんて言うんでしょう、将軍家の名誉を守ったというような結論になれるのでしょうか。将軍家というか、まあ、基本的に日野富子にとって一番大事なことは、うん、
その自分の息子の足利義久が将軍になるってことなんですよね。だから富子が本格的に動き出すのは足利義久が将軍になってからってことですね。だから義久が将軍になった以上戦争を早く終わらせないといけないわけですよ。戦乱下の将軍じゃしょうがないので、だからそれはまあ天下人民のためというよりは足利家のためであり日野家のためであるっていうのはまあそうだとは思いますけどね。どういうタイムコースでの利益をみんな見てるのかっていうところですよね。自分の利益、まあ自分の利益、短期的な利益だと非常にこう自分ファーストって言われるような手になるわけですけど、日野富子の、まあ、タイムコースっていうのは蓄財するっていうところにやっぱ主眼を置くので、ちょっと他の人よりも長いんですね。まあ、ちょっとこの人はだから周りの男たちよりは少し長い範囲でものを考える人だったんじゃないですか。で、まあ、富子は相場とかもやってるんで、相場っていうのは時間軸なんでね、だから長期的な視野がやはり必要になってくるんですよね。私はね、まあ、きちんとした資料を読んでる人間ではないので憶測で言いますが、彼女には大変な社交能力があったと思います。銀座のホステスさんなんかをしたら結構いいところに行けたようなタイプの人であろうと思います。富子はまあなんていうのか、優しい折衝役やったんだと思います。例えば出会う大名に、あなたの領地の特産品これおいしい、おいしいという評判ですねとか、あなたのお坊ちゃんすごくお勉強できるそうですねとか、まあ、知りませんよそんなこと言ったかどうか要するに大名たちのおっさんの心をくすぐるようなやり取りのできる人だったんだと私は考えます。特に畠山義弘なんかは、あの段階で、まあ、退くしか手はないんだけれども、捨て鉢なね、自爆テロに京都で走る可能性だってあるんですよ。もう日中もさっちも行かへんだったら捨て身作戦みたいな、捨て身作戦でそれをね、斜めたり透かしたりしたのはもう間違いなく彼女だと思います。なんていうのかな、領地と自分の武力と、メンツにこだわる、封建制から抜け出せない男たちの前で、社交と資本主義に目覚めた富子がこう彼らを手玉に取るっていうのがこの乱の落としどころでね、封建おじさん対資本女子の素晴らしい争いのように私は捉えています。日野富子革命みたいな。そうですね、いや富子の方向でね、あのまま進んでいったら、オランダイギリスに先駆けた資本主義社会が日本には到来していた可能性さえあると私は思っています。だけどまあ江戸幕府がその可能性を封じ込めたんですけどね。またすごい話だって言いましたけどこれ終わったんですかね。でも、まあでももうほとんどの人たちにとってこう京都で戦ってる意味は全くもうなくなったわけですから、どちらかでも両国に戻らないと国が取られるかもしれない、もしくは自分の新しい領土を増やすためにですね、もうやっぱ大事なのは自分の国だということにこうみんなが気づいたんだと思います。うん、でもこれやっぱりポイントになってくるのが最後まで戦い続けた畠山義弘だと思うんですけれども、まあ、戦国大名って基本何かっていうと、まあ、基本的にはその将軍幕府の後ろ盾に頼るのではなくて、自分の実力でその領国を統治する大名、これがまあ戦国大名。この定義で言うと畠山義弘っていうのは、まあ、最初の戦国大名と言っちゃっていいんじゃないかと思うんですよね。畠山義弘は幕府って何って、将軍って なんで将軍に頭を下げる必要があるのみたいな、そういう方向に行くので過激でラディカルであるということ、これはまあもう今までの既存の守護大名の枠ではには入りきれない、まあ、には収まりきれない、今までの守護大名とはやはり明らかに違う存在になっているという意味では、まあ、非常に面白い人物だと思うんですよね。畠山義弘がいなかったら、まあ、鬼の乱はやっぱり起こってなかったと思うんで、だから慣例とか権威でなくて、自分の立脚点を戦で勝てばゲバルト、暴力武力で勝てばそこに立脚点において自分の地位を確立しようという、その政治思想を持って実際行動する男が、新種が現れる。でそれがまあ日本を仕返っていくわけですよね。でこの後おそらく
もう一回家格による家の格による秩序に戻るまで約150年かかる、秀吉徳川家康政権までいかないと。で その間もう大いに日本が変わっていくわけですよ、ね、その先駆けが畠山義弘だと思うんですよね。最後に皆さんに伺いたいんですけど、応仁の乱が残したものっていうのは一体何だったのかということですが、やっぱり圧倒的に先ほども小国寺が3日間燃えたみたいな話が出てきましたけれども、応仁の乱を通じて失われた唐物の量というのは凄まじいものだったと思うんですね。で、それまでの既存の価値観であった唐物ファーストな状況が少し変わってくる。ですからそれに代わる新しいものということで、例えば茶の湯であれば和美茶が起こってくる。そして千利休がそれこそだいぶ後ですけれども、和物の茶碗を作り、コンテンポラリーな茶道具、そこに唐物がゼロになるわけではなくて 1,2 点入ってはくるんですけれども、そういった新しい美意識が生まれる。あるいは東山五物と呼ばれる、もっと前の義満からずっと、歴代集めてきた室町将軍たち その美意識の塊である、これは唐物の絵画作品とか書ですけれども、こういったものが幕府が急防しますので流出していくわけですよね、それによってまたそれを新しい美の規範として近世美術が作り上げられていく。私たちがこう日本的と感じるものっていうのは概ねこの辺の時代から作られてくる。畳があったり床の間があったり障子があったりね、これ全部この後ですよね。この後ですからね、結局この中で誰が得をしたのかというと非常に難しいですよね。やっぱりこのなんていうかこう制度ですとかこの秩序というのが疲弊した時はやっぱりその頼れるのは己の実力だけなのかなという気がしますし、それはまあ今の我々にもある程度当てはまるんじゃないかとちょっと今日の話を通じて思った次第です。乱の後人々はもうなんていうの、将軍も守護大名も頼りにはならない、自分たちのことは自分で守らなければならないというので、例えば京都なら上行と下行は周りを溝と壁みたいなんでこう囲うわけですよ、自衛するわけですよ。これで自治意識が芽生えるんですよね。その後戦国大名によって戦国というか江戸時代にこの自治意識はやや縮められるんだけれども、現在の京都の上行下行のなんていうのかな、町衆意識っていうのはこれに根があると思います。秩序の崩壊する歴史を見るということになるんですけど、秩序が続くことによるデメリットというのを多くの人が感じていて、それを何とかしたい、流動性を高くした方がいいんじゃないか、グローバル化した方がいいんじゃないか、いろんな人があれあの手この手でやってるんですけれども、なんかこう指針になるようなものが欲しいなと思った時に歴史を振り返るとこの時代なんじゃないか、戦国時代の前夜がここにあるというふうに思うと、今とのこう相当性が非常にこう高くて、これから来るであろう、もしかしたら戦乱の時代が来るかもしれませんし、戦乱そのものではなくても地の戦国時代のようなことがやっぱり待ってるわけですから、それの指針がここにあると考えれば、もう人気が出るのもこれは分かるなとありがとうございます。なんかこう閉塞感みたいなのは多分あると思うんですけど、でもそれをなんかそれこそ英雄的なヒーローがその変えてくれるっていうよりは、なんかやっぱり既存の秩序がなんか内側からだんだん崩壊してってるなっていう感じを思ってるんじゃないかなっていうのはありますよね。それこそ応仁の乱以降の社会体制っていうのが今内側から崩れつつあるというないうところはあるかなとは思いますよね。だからあんまりこう革命とか改革的な感じで前向きに新しく変わるというよりは、既存の秩序がずるずると崩れていってるという感じですよね。いや今回は学ぶこと多かったですね。この乱ってやっぱり中心なき世界を作っていったと思います、日本に。
今でもね G0 とか言いますよね。 G7 があの中心がなくなって G0 になるんだと、はい、この時は三冠四式の7人の宿老会議の体制がですよ G7 ですよ、ね、なくなるわけですよ。でもう中心として京都にも来なくなるわけです。でそのいろんなものが拡散する。あの一個の面では京都に集中してた権威とか文化がもう砕け散ってね、バーンってやったことがある。日本中でもう砦を築いたり自分が武器を持って武装したりとか。でこれが大体150年続いて20万の軍隊と数万の火縄銃でもってこの自分ファーストを押さえつける権力があの生まれるまで、まあ、日本人はその道を歩み続けるわけですよね。だから今回考えるとまあ正直中心がなくなって みんななんでこんな自分のことばっかり考えるんだみたいに、まあ、戸惑ってる日本人たちに、はい、その同じようなあの歴史、人々はどのように生き、政治家はどのように行動したかっていうのを、まあ、見てもらったということだと思うんですよね。今回はね非常に参考になったと思います。ありがとうございました。本当に、はい、今日は皆さん本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。姉妹までおおきに。